皆さんこんにちは。今回はぬか漬けの人参の漬け方をご紹介します。このように標準的な形の人参でお伝えしますね。人参はちょっと密度が濃くて漬かるのに時間がかかったり、少し漬け方に癖があるので、今回は特別に取り上げました。それでは3種類くらいの大きさの人参でご紹介します。はい、ではまずヘタを取りましょう。そしたら皮をきれいに剥いてください。皮が残っているとなぜかその部分が真っ黒に染まるんですよね。なので人参は皮をきれいに剥いて漬けた方がいいですね。そうすることでぬか床の旨味や塩がよく染み込みます。人参は密度が濃いのでですね、他の野菜より漬かる時間がかかります。そのためちょっと漬け方に工夫が必要なんですね。はい、このように人参は太さが不均衡です。なので漬かりムラが出ないようにこの太い部分をちょっと縦に切ってしまいます。このように途中まで包丁を入れるという方法が一つあります。パックリ、はい、先ほどの人参より太いやつですね。やはりここが太いのでここを縦に、これ指切らないように気をつけてくださいね。私は撮影のためにこのように切っていますが、違う方法で切ってください。そしてこのように十字にパックリと開く、こういう方法が一つあります。そしたら次に他のよりさらに太い人参の太さも不均衡ですね。これをどうするか、位置とこんなに大きさが違いますよね。もうこういうのはバツッと切ってしまうのも一つです。はい、このようにして大きさを揃えてこれでつけても OK です。この人参はちょっとぬか床の高さに合わず長いので、長いな、わかりますかね。なのでまあ結局短くしてしまうんですけど、はい、ではこれらをつけていきましょう。パックリちゃんはこのままこの開いてる方を下に差し込んでください。そうするとパックリ開いた中にぬかが入っていくのでそれでいいんですね。他のやつはこうやって差し込んでいきます。おっとっと、はい、落ちちゃったな。はい、2つに割った子、この子もこれを下にして入れていくんですけど、ちょっと不安なのでこの中にぬかを入れちゃいます。まあこんな作業がめんどくさいので結局縦に切っちゃって分解した方がね楽ですよ。まあこういうやり方もあるということを覚えてください。はい、はい、つけます。こんな感じですね。まあ結局つけ方は自由なんですよ。もし人参を他の野菜と一緒につける場合は人参が漬かるのに少し時間がかかるので、
他のお野菜よりも小さめにすると同じぐらいの浸かり具合になりますよ。ちなみにこれはカブです。カブも人参や大根と同じように皮を剥いて漬けましょう。4つに切っています。大根の漬け方は他の動画でご紹介していますので、概要欄からチェックしてみてください。はい、ではこのように差し込んだらぬかを上からかぶせます。お野菜をぬかできれいに隠してくださいね。ぬか床を平らにしたら、周りをキッチンペーパーできれいに拭き取りましょう。そしたら蓋をして1日から2日待ちます。はい、2、3日後です。ドン。最初につけた人参ですね。さあどうでしょうか。つかり具合を見てみましょう。まずは指輪を取ってぬかを触ります。よいしょよいしょ。はい、取り出してみて、ここのぬかをねちょっと取って、人参がねふにゃふにゃしていたら使っていると思いますので、うわすっごい開いてる。はい、ぬかをちょっと落としましょうね。もったいないので、中にこうやってぬかを戻して、そして人参のふにゃふにゃ度合いをね確認して、はい、ふにゃふにゃしてたらだいたい使ってると思いますよ。ふにゃふにゃふにゃ、こんな感じですね。はい、まあきっともう3日ぐらい多分経ってるので大丈夫です。人参は少し時間がかかりますよ。1日ではね浸からなかったりします。でもその時の気候とかぬか床の発酵具合にもよるんですけどね。はい、じゃあまあこんな感じでちょっとねこれらを味見してみましょう。その前にこの取り出した後のぬか床の処理を行いますよ。ちょっと早送りしますが見ていてくださいね。前回前々回などの動画でもお伝えしているように、塩を足してぬか床を混ぜておきましょう。ではこの人参を切って味見をしてみましょう。さあどうかな。うん、うまい。美味しいです。止まらない味なんですよね。おやつで結構ボリボリ食べちゃうんですよね。さあ皆さんいかがでしたか。人参のぬか漬け、人参好きの方にはとってもおすすめです。健康にいいので、みんなでぬか漬けをどんどん食べちゃいましょう。これからもダイエッターさん向きのヘルシーな動画をたくさんアップしていく予定です。よろしければチャンネル登録、ベル通知設定をしてお待ちいただけたら嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。